たちの子供に名前を付けました。あなたが昔僕たちにつけてくれたように。愛、私たちが教えられなかった言葉。古い文献で二人のような強い絆を持つことが愛するということを知りました。あなたたちのようにこの愛を子供にも受け継いでいきたい。愛、そうだ、人間は強い。俺のはただのわがままだ。考えなしにただ走ってみんなにも迷惑かけた。焦がれた人間そのものだったから。そして僕らはキスでつながれた。キスはね、僕だけのもの、特別な証。僕らは偶然出会って。指の先まで君に染まってゆく。みんなと出会えて幸せだった。ダーリン、愛してる。俺もだ、ゼロツー、愛してる。何、まだだ。ゼロツーが俺で、ダーリンが僕だ。多分僕らはもう少しで消えてしまう。でも歩んできたこの道は消えない。みんながつないでくれるから。僕らに魂というものがあるのなら、僕はあの星でもう一度君に出会うよ。魂と呼ばれる者たちよ、また古き肉体。また苦しみや悲しみという感情に縛られるというのか。我らヴィルムは滅びはしない。進化の先でまた相まみえることになるだろう。あなたは誰？僕？僕の名前は…